そこにライトね。画面もライトったらね。向こうからがちょっと遠いな。もうちょっと。これはそれぞれ姿。あっちの僕の角度の方が見えたね。外敵守るために。あ、逆やな。あ。俺綺麗やけどな。ねえ、左向いて。ここでいい、前あれがいっぱい降りてきたんだよ。こっち行くの？いや、こっちの綺麗。あれ、縄張り作って。すごい。綺麗。これビデオですか？いや、さ、ものすごいサイズ売ってる。これも入ってない。これもビデオ。声も入るんですか？あ、すごい。綺麗。